杉並ニュース街角 NOW。 さあ始まりました。この番組はですね、杉並区のさまざまな場所から杉並区の今をお届けする5分番組となっております。ファファファ5ミニッチ。今回担当するのは次男ボーイズと申します。よろしくアミゴー、お願いしますね。頑張っていきましょうね。サマタイム。あ、夏なのに頑張ってますね。サマタイム。あ、そうですか。今日はですね、こちら若者の街の高円寺に来てます。駅前来てますけども、ね、今月末に行われる一大イベント、ご存知です？阿波踊り。あららら、面白おかしく言ったんですね。阿波踊り。そうですか。そうでしょ。はい、頑張っていきましょう。僕が気になるのはその阿波踊りより、はいはい、ここに住んでた元カノと昔恋の阿波踊りを踊った記憶が懐かしいなと思ってます。踊らされてたってことですね。踊ってました、一緒に。なるほど。じゃあちょっと過去の恋愛ちょっと払拭しましょうよ、今日。そうですね、頑張っていきましょう。大丈夫でしょうか。行きましょう。行きましょう。杉並ニュース街角 NOW。 行ってみるぞ。見てる。我々ベンケレはですね、うん、はい、まだ実は9年目なんですね。としてはですから、この、うん、地元のですね、うん、高円寺の連では新しい方なんですけども、うん、そうなんです。まあ、その新しくてもですね、この60年の歴史に、携われるっていうことでね、なんとか我々も力になりたいなと。今だいたい延べて100万人ぐらいの方が見に来ていただいてて、で踊り子も1万2000人ぐらいですかね。じゃあその中には可愛い子もたくさんいるわけですよね。いると思いますよ。なるほど。僕もじゃあ今度見に来ます、うん、婚活婚活中なんでね。独身なんで。ああ、そうですか。独身なんで。やっぱ次男だから。次男だから。次男だからね。気使ってないでも大丈夫ですよ。次男マチカドナウ。皆さんどのくらい踊られてるんですか？うん、私まだ1年目で。あ、1年。私も1年目です。1年。分かんない。中学校2年生から2歳からやって、2歳からやって数ヶ月前に始めた。母が、私は徳島出身で、はい、母がやりたいって言ってたんですけど、はい、もうやれない年齢になったからあなたやって、母に見せるために。じゃあやっぱり9ヶ月だから、はい、あの頭のその、あの、はい、分度器みたいなやつはつけられないですか？分度器ってなんだ。あ、角度測ってんじゃないですか？いやいや、結構有名なやつですよ。違います。45度でとかじゃないんですか？え、何でですか？ごめんなさい。あ、私男踊りなんで。え、あ、女踊りじゃなくて男踊りなんで分度器はつけない。分度器はつけない。分度器つっちゃってんじゃん。そうなんです。阿波踊りっていうのはですね、男踊りと女踊りと、まあ、この2つのパターンがございまして、男踊りはですね、あの、まあ膝を割ってですね、腰を低くして姿勢を低くして踊るような。女踊りはですね、まあ、一般的には品よくしなよく踊るということなんで、腰は下げないんです。膝を曲げながらぐーっと落としていく。で、両手を立てて、いい感じ、いい感じになって。あらららららら、あ、いいですね。本番やってもらいましょう。帰ってもらいましょう。駅に向かって行って。このまま、このまま駅。おいおい、止めろ。でもこれちょっとやっただけ、腰と膝すごいですね。そうなんですよ。だから日々練習しないと体が痛くて動かない。踊ってる時どんなことを考えてんの？踊ってる。そうだね。ね、ドキドキ。ドキドキ？ドキドキしてるんだ。第60回を迎える今年は8月の27日土曜日ですね、うん、28日の日曜日、両日とも5時から8時まで開催されます。おー、そうなんですね、はい、で、本大会とはまた別に、うん、こちらのザ・高円寺のホール1、それから、セッション杉並のホールでも、舞台公演が開催されますので、ぜひとも皆さんいらっしゃってください。なるほど、はい、ちょっと僕踊らせていただいたでしょ、はい、もう本当全身疲労ですわ。いやいや、あの 2,3 秒踊っただけですけど、ね、疲労困憊ですわ。あ、なるほどね。まあ、じゃあ当日までちょっと温存していただいて。そうですね、はい、見に行く側なんでね。いや、もしかしたら参加するかもしれないです。あ、そうですか、はい、この勢いで。この後の杉並ニュースも充実のラインナップなのでお見逃しなく、はい、それでは杉並ニュース街角 NOW。 また来週。またね。